つわかります？ああ、わかるわかる。あれを左へずーっとやっていくとオレンジになったの。スーッと左。いつけどしたの？今週、来週も。あ、カオさん。はいはい。すごい鳥。あれ食っちゃったんだね。食っちゃったよね、俺。さっき送ったのにね。